いや、まだ力が戻らないのか。フィルはね、心の問題だろうって言ってるのよ。自分はヒーロー失格だと思ってるから。元気出してワンダーボーイ。そうだよワンダーボーイ、せっかく復活した冥界コロシアムだったのにさ、あんたが出てくれないと盛り上がらないんだよね。観客が見たがってるのは我らがヒーローの勇士なんだからさ。活躍が無理ならあーでーに負けちゃえば受けるかもね。勝手なこと言ってるよ。勝手、うん、俺ほどみんなのことを考えてる神様はいないぞ。うん、実は今日もいいアイデアを持ってきたんだよね。さーて、紳士淑女の皆さん聞いてくれ。冥界の王ハーデース、冥界コロシアムプロデューサーハーデース、つまりこの俺はここに特別記念大会の開催を宣言する。本当に強いみんなのヒーローに値するのは誰だ。過去の実績は抜きにして、今この時のチャンプを決めようじゃないか。大会名はそう、ハーデースカップ。もちろん出るよね、チャンプ。言うことを聞かないと。二度と会えなくしてやるぞ。汚いぞ。そりゃ光栄なこって。
罪人よ、お前の罪は何だ？存在することが罪、決して許されない俺の罪。そう、その通り。なんだよあれ、アロン全然別人だよな。お前の罪は決して許されるものではない。でも契約を守れば俺が特別に、思いっきり特別に許しを与えよう。分かっている、ヘラクレスを倒す。ガキどももな。ガキ？子供の相手はしない。あら、まだ反抗するか？懲りないね。ヘラクレスとガキどもを倒すんだ。分かったかね？分かった。ハデス。ハデス様。ハデス様。よーし。キッ！あれでアロンを操ってるんだな。どうしたんだい、ソラ。大変なんだ。アロンはハデスに操られてる。小さな人形を使ってるよ。小さな人形？聞いたことがあるな。うん、アロンは心を抜き取られたんだ。心の強い部分を人形に吸い取られてね。どうしたらいい？人形を取り戻せばいい。冥界のどこかに隠してあるはずさ。わかった、行ってくる。どこへ行くって？すぐに決勝始めるぞ。決勝はアーロンと僕、1対1でやらせてほしい。なんだと？決着をつけないように引き伸ばすよ。でも急いでくれるんだろ、君たちを信じるよ。よし、いいだろう。どうも。ただし、後でアーロン対ヘラクレスの勝者とガキどもが対戦すること。それはきっと盛り上がるだろうね。そう、かつてない大会が約束されたわけだ。いやー、願ってもない展開だな、こりゃ。Thank you.
ゾクゾクするじゃねえか、これ。あった。いや、俺何度でも言います。帰りましょう。まだ間に合う。帰りましょう。何か方法があるはずです。生きていれば無限の可能性が。流れを変えないと。分かった。アーロンの心の中だ。いろいろ大変だったみたいだね。うん。でも、それがアーロンの強さになってるんだな。なんだよ、ここで何してるんだよ。受けてみろ。俺に力を。とどめだ。終わりだ。よくわかんないけど、ラッキー。早く行こう。